乗員乗客合わせて3000人を超える国際クルーズ船が清水港に寄港しました。静岡市清水区の清水港に姿を見せたのは、スイスの会社が運航する大型クルーズ船 MSC ポエシアです。乗員乗客合わせて3000人を超えています。国内で国際クルーズ船受け入れ再開後、休日に清水港へ寄港するのは MSC ポエシアが初めてだということです。この船は午後4時半ごろ清水港を出港し、東京に向かいます。